運転免許センター幕張一発試験合格マニュアル普通自動二輪2コース。
ご視聴ありがとうございました。この動画が合格のお役に立てると光栄です。もしお力になれましたらグッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。